どうする最後、普通に普通アスレは、あれでハードモードでやります。ハードモードってハードモードってのは何でしたっけ。走れないのと、自分専用の鍵をチェストから見つけるっていう。なんだそれ。ででん。ああ走れない。ああ走れません。あ本当だ男。さあ僕は和室に向かいます。向かいますとかじゃないのか。そう、おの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 調べていかないといけないから、個人戦やだ。いやまああのラッターでさえハードモードは結構クリアできないから。普通モードもクリアできてないやん。あっ何普通モードも今日クリアした。おはよう、おはよう、串穴かお前。串穴か今すり上げたらよ。あれこれ焼き豚食べる意味ってあります。あ、焼き豚食うと、足が速くなります。え、お、え、一定時間だけ。あ、ほんと速くなった。一定時間、一定時間、必須アイテムじゃん。誰もいねー。ほんとだ。そして、鍵を一発で見つけていく。え、そうでしょ。あ、不正だ。不正だ。あー、出た出た。うわー、そうやって。そうやってね、すぐそうやって、そういうことするから。鍵どこだよ、俺の鍵。3階に上がりました、今。おー、3階、オッケー。おー、イエーイ。俺、まだ地下室の鍵すら見つけられないピーポー。やばいピーポーじゃん。やばいピーポー。やばいピーポー。お前もやばいピーポーだろ。俺もやばいピーポー。5階ピーポーあった。え、早ピーポー。どこにあるんだ。あ、5階の鍵一発で見つけていく。え、待って待って待って、俺鍵が…いや鍵が見つからない。ふっす、なんて…なんで自動で開けたし…いいかな、いい。え、あれあれあの、すいません。はい。え、はい。あ、してらっしゃるんです。いや、5階行けて大丈夫です、クロナさん。いいんですか。いいです、あのハードモードの仕様です、これ。あ、そうなんですか。やばいね、これ見つかんないな。え、何がない。焼き豚しかない。鍵、そう、今鍵を探してる。地下のもないの。地下のもない。え、今地下の、何これ、ヒントスイッチって。いや、でもあれ、初僕今ね、5階にいるもん。そう、早い、はい、俺まだ地下室の鍵見つかってないんですけど、これ不正ですか、もしかして。あ、あ、え、不正、確かに。あ、まあ、8年はやってるからな。え、俺より長い。待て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 、これは厳いぞ。よしよしよし、燃えてきた。全部見た。いや、今見てるんだよ、黙れ。おい、頑張れ。ありがとう。あったー、地下室の鍵。わ、こんな近くにあったとは。クロナさん4階、4階、ありがとう。オッケーオッケー。俺はもう全員集まんないと諦めないから。今もうこれで行きます。はい、行きました、ありがとうございます。鍵あった。あった、よかった、あった。これ鍵は消えないですよね、あえても。消えるんすよ。消える。でも同じチェスト入ります。同じチェストに入ってます、死んでも。え、ペイントはもう地下の鍵入れてた。あ、今地下の鍵探してる最中です、ございます。オッケー、あー、了解でございます。いや、全然見つかんないでございます。地下の方が狭いはずなのにね。そうなんでございます。え、ないんでございます。あったでございます。さっきからずっと5階に行けないでやす。あ、鍵ありやした。どこでやす。5階います。敵5階。うん、違う、僕が。お前が5階だよね。紛らわしい、紛らわしい、紛らわしい言い方しやがって。よし、5階に来た。いやー、もうやだ、もう5階来た。お父さん何階、どこいました。金使った、5階、5階使った。今5階来た。あ、肉使えるやん、これ。いけるいける。いけるやん。だったら肉使えるよ、これ、多分。あ、じゃあ使って、どうぞ。いけたー。怖くて階段上れない。いや、度胸で取らぞ、これ。度胸、度胸。度胸か。度胸、マイクラ度胸。俺もう度胸でもう、びっくりした。どこどこどこ、ガチ絶叫。びっくりした。おい。いた。いたぞ。もうマイクラはね、度胸じゃないよ、ビビリだよ。とりあえず、ビビリで行け、ビビリで。ビビリで、ビビリで、ピアノの部屋で待ってる。度胸でやると。
今は度胸危ない。度胸か？あ、ダメダメダメ。メーター、動画社会、動画社会、動画社会。度胸。お前、動画ぶっ壊そうとしてんな。っていうか、鍵が一番遠いとこにあるんだけど。それ辛い。最悪だ。最悪だ。これ一番近いとこだからまだいいけど。ああ、一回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 。何回言うんだよ、お前。お前、編集大変になるだろ。いっちゃーやったー、やっと5回。しかし、ラッターはわからなかった。まさか、この後にあんな悲劇が起こるなんて。どこにいるんだ？ちょっと、見えないからわかんなすぎて。来た！じゃあ僕は脱出させていただきますね。マジ？すいません。追いかけてってない今、黒沼さん、ペンテさんのこと。うん、もうでも脱出しちゃいますよ、俺。走れるよ、外で。すいませんね。いいの？ありがとうございます。本当にいいの？青鬼は走れるよ。え、青鬼走れんの？そうよ。え？え？さらばだ。よっしゃ、阻止したぞ。ペンタ、青鬼も平気だと思ってたの。青鬼も走らんと思ったんや。これがハードモードだ。3回言ってたか。3回か。今言ってたのか。ラッタさん、ラッタさん。はいはい。マイクラは度胸だよ。お。その度胸って言葉に何人のマインクラフターたちが騙されてきたか。いや、ラッタさんは天才だから。おいおい、そんなこと言っても何も出ねえぜ。よし、行こう。ちょろちょろよ。あ、やばい、来てる。マジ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 、いいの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 。クロナーさんと俺今入れ違った。え、もうクリアしたの？え、いけそう。あ、クロナーさん僕追いかけてきてる。ちょっと、逃がしまくり。さすがにダメ。はい、はい、行きますよ。来た。あの、ラッタさん、はい、多分このゲームの仕組み上のバグだったんでしょうけど、はい、あの5階の鍵を使う場所が分からずに上に登ったらワープするじゃないですか。はい、それのおかげで青鬼の攻撃を避けられました。あはは、まあラッキーってことで。ラッキーということで。もう今館出てる、もう奥とかにいるってこと？今めっちゃ普通にゴールの瞬間を叫ぼうと思ったら虎蔵さんに話しかけられたから。空気読んで。じゃあラッタさん、もう一回。二回います。二回います。今青鬼二回います。よしよし。了解。了解です。二回です。これクリア。よしよしよし。よっしゃ、完璧完璧。これでクリアするぞ。よしよし。ねえ、いいよクリアして。お前に教えてもらったエフェクターだけどさ、これ。そうだよな、同じの使ってんだよなお前。あざす。大体どこにいる？大体。ああ、1階におるやんけー。おるやんけー。ちょっと待ってくれー。あ、全然時間足りないわ。あ、もう無理だわ。あ、もう無理。お、これはまさか魔法の時間？あ、いや、俺がこの30秒で抜け出してみせる。見てろ。お、いけいけ、度胸！男は度胸！度胸度胸度胸！今玄関にいるよ。え、玄関にいるよ。ちょ、負け！あったさ、1分ぐらい、1分ぐらい伸ばして。時間はまだ終わっちゃいない。終わっちゃいない。はもー、うわー、なんでやんないんだよ。おい。